あったかな。今日は2018年12月の12日9時43分です。寝起きからうるせえ本当に。はい、わざつ。はい、わざつ。おはよう。ありがとう。いや、税金は別にいいんだけど、なんか朝から死ねとか言われて、だるいよな。寝起きだからさ。はい、ワザツー。シュンリン、おはよう。おはよう。勘弁してくれよな、朝からな。明日か、忘年会。今日はまったりやろうぜ。忘年会何時から？忘年会はね、8時から新宿だって、うん、でもう1次会で俺帰るから、うん、挨拶だけ、よっさんに、うん、ランチもいいっていうかね、なんだろう、気分悪くするのは良くないよ、やっぱり人の。いや、ランチはダメでしょ。放送を盛り上げるためだったらいいと思うけど、ただ叩きゃいいってもんじゃねえよな。ただ叩きゃいいってもんじゃねえよ。楽だね。いやいや、あんま絡まないよ。挨拶挨拶、本当に。配信的に面白いことはやんないよ。やっぱね、付き合いって感じ。俺コミュ障だからさ、人数増えるとダメなんだよね。よっさん、昨日ね、またね、鍋かけたまま寝ちゃってね。見てたんかい。あれ、焦がしそうになっちゃったんだよ。電話してあげて、そういう時。芯かけたら。よっさん嫌いだろうけど、のんちゃん。でもね、起きた。起きた？うん。なんでだ。いくつだと思います？え？え？あー、鍋ね。行くか、行きますか、から行きますか。じゃあ行きますよ。じゃあ今日のゲストです。今日のゲストですからにしよう。ゲストです。ダメだ、パソコン買わないと編集できねえ。パソコン買おう、来年。そうそうそう。じゃあ、今日のゲストです。じゃあ、今日のゲストです。どうも。こんな感じ。こんな感じなんですよ。こんな感じ？はい、こんな感じなんですよ。で、三松さんのカメラこちらにセッティングしてあるんで、はい。なるほど。
ごめんなさい、映画は撮りますんで、はい、映画は撮ります。僕が主演だそうですよ。やってもらえるんですか。まあまあ、ちょっとごめんなさい、閲覧欲しくて、はい、閲覧欲しくて、はい、そうですね、テロップはいいか。今日のゲスト、三又さんですね。そろそろじゃあ終わりにしますか。はい、あなたが疲れてきてるもんな。いや、そうですね、結構引っ張ったもんな。引っ張って結構緊張してますよ、僕。だってやっぱ子供の頃、三松さんやっぱり見てたんで。あ、そうなんだ。いや、見てました、見てました。そんな男からな、花火だ、はい、取られるとは思わないかな。甘くないんだよ、人生っていうのは。甘くないですね。テレビで見てたんだけどな、俺。おはよう、各船長、昨日ありがとう。そうですね、こんにちは、はい、何さん、こんにちは。なんですけど、三又さんのツイッターがこちらになります。で、三又さんのふわっち始めるときは三又さんのツイッターで告知を流しますので、ぜひこちらの方フォローしてください。で、今日に限ってはフォローしてくれた人は三又さんをフォローバックしていただけるらしいので、うん、面白かった。みんな三又さんの放送始まったら見に来るってやって。いや、違う、ね、正直言うと3時集合だったので、三松さん寝坊したの。三松さんがっつり30分遅れたので、15分遅れるのは聞いてたんだけど、尺が持たないと思って。俺もさ、閲覧伸ばすトークだったから、難しいわけよ、引っ張るっていう概念って。俺みたいなタイプは、で、おい亀尾さんはどつ、ちょっときつかったね、閲覧落ち始めたから。ピークで380ぐらいまで叩いたのかな、ピンで。で、これこの時に来てくれと思ったけど、悔しかったね、ちょっとね。閲覧320スタートぐらいまで落ちちゃったからね。だからもうスタッフさんにお願いしますって、もう僕の実力だと閲覧下がりますっつって、皆さんお願いしますっつって。どうだった今日の放送、びっくりしたでしょ。俺これ声ずっと、いや、でももう一生の思い出になるよね。武田鉄矢やってよはすごいですね、やっぱりみんな言うんですね。面白かった、ありがとうございます。これ一生の思い出でしょ。やってよはすごいですね、やっぱりみんな言うんですね。面白かった。フォローバック来た？フォローバック来た？科学船長。よかったね。でも最後まで見なかった人もったいなかったよね。なんだ、また引退ネタかとかさ、また辞めるネタかでさ、つまんねえっつって。すごい、実を言うと、三又さんのこの話、配信やるっていう話っていうのは、北郷さんから三又さんの話をよく聞いてたんですよ。昨日の、任にね、定期のタイミングって、初見さんが来た時とか、今どういう状況って聞かれた時にね、定期流してくれればいい感じだよ。全部のコメント定期になっちゃってるから、ニーニー大変だよ。食えなくなっちゃうんだよ。はい、こんにちは、どうも。ニーニー大変でしょ。ニーニー普通のコメント書いてくれても大丈夫だからね。やりやすいですもんね、画面そう。三松さんははっきり言って、もう北郷さんとかから話伺ってる時点で、もう配信向きだと思ったの。すっごい珍しいタイプなんだよ。で、俺びっくりしたんだけど、ほぼ打ち合わせなしだよ。いや、三股ダンスとか知ってる？みんな。三股ダンスとか。三股さん、ちょっと調べてごらん。いかに配信向いてるかって。あれ、全部、全部フリートークだから。本当に全部フリートークなの。こうやったらいいですよっていうのない。すごいよあれ、すごい。まあそれおいおい、おいおい、はい、
三松さんはマジで、あの配信向いてると思う。ちょっといいんだよ、悔しい方ね、うん、パソコンが多分で、あの三松さんパソコン持ってないですよね、今持ってない。そうだから多分パソコンが楽だから、あの舞台を踏んでる人は強いよ、やっぱテレビ系でも舞台系の人は強い、現場踏んでる人。 PC のことなんて言ってましたっけパーソナルコンピューターズオフパコかっていう。あ、でも本当にパソコン詳しくなかったね。ということで皆さんありがとうございました。どうもー。ぜひぜひ、今後ともよろしくお願いします。お疲れ様です。ありがとうございます。いや、三松さん本当すごいよ。もちろんもちろん、いろいろね考えたんだけど、やっぱりオープニングで300から500ぐらいはやっぱり欲しいなと思って、閲覧が。芸人でも合わない人はいる。芸人でも生放送全然合わない人いるけど、三又さんはガチで噛み合うと。実際噛み合ってたしね。だからやっぱすごいって思った。プロの芸人さんでもハマるだろうなっていう。まあびっくりするだろうね。俺も言いたかったよ。俺も言いたかったけど、もうだからここなんだろう、数ヶ月やっぱ言えないことが多くなってきてるから。でも面白かったでしょ、面白かったでしょ。頑張ってますよ本当に。でもよかったよかった、すごい好評でよかった。すごい言いたいことまだまだたくさんあるんだよ。楽しみしてて頑張ってるよ裏で。まだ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 あるよ。隠すっていうかね、あ、やっぱりね、言えないよ、うん、言えないことが多くなってきた。いろんな権利とかいろんな判決とかいろんな問題があるのよ。いろんな事務所さんとの兼ね合いとかさ、タレントさんの意思一つで動くものじゃないのよやっぱり。いろんな人たちの絡みの中でやってかないといけないから、そこが大変だよねやっぱり。配信者の場合気分で何とでもなるじゃん、気分とノリで。ならないよ。終わり終わり、秒で干される。ん？ノン散歩？今ね、ご飯買いに行った。スターバックスのコーヒー買ってパン屋さん行って、ちょっとリッチな朝を過ごそうと思って、昨日頑張ったから。でもちょっとねやっぱ安心した。なんだろう面白かったのが、俺三又さんが映った瞬間のコメント欄がすげえ面白かって、当たりじゃんとか、なんか三又さんっていう、あのリアクションが面白かったね。三又さんは多分意外なカードだったと思うんだよね。三又さんは多分想定してなかったカードだと思ったから、多分ダンカンさんが家に来ると思ったでしょ昨日みんな。ダンカン、すっごいすごい。ああ、だから応援してくれるよみんな、本当に本当にみんな応援してくれるよ映画。だから成功してる人は人の邪魔したりしないんだって、本当に。足引っ張ったり絶対しない、うまくいってる人は。足引っ張るっていうのはうまくいってない証拠なんだよ。
自分で自分がうまくいってないって言ってるようなもんだから負け癖がつくんだよ。落ち目の人ほど悪口言うよね。やっぱうまくいってる人は悪口言う必要ないもん。だって自分の取り巻きの人がうまくいった方が自分に返ってくるって分かってるんだもん。でしょ、自分の友達とかがうまくバンバンいった方がいいじゃん、自分にもチャンスが回ってくるしって。好転スパイラルさせようとするよね、やっぱ。みんなそうだよ。うんうんね。いやでも昨日良かったな、昨日良かった。で多分なんだけど、三松さんがパソコンのセッティングとか全然わかんないから、多分あの最初の1ヶ月間ぐらいはね、俺が三松さんの家に行って、まあ、パソコンのセッティングなりなんなりとかやると思う。まだお伺いはしてないんだけど。でもね、三松さんね、配信面白いって言ってた。それが一番嬉しかった。パソコン持ってないのだから、ここの環境気に入ったのよ。モニターがあってパソコンがあってカメラがあってって、ここスタジオにしようよって言ってたけど。でもね、やっぱりリスナーさんからすると三松さんの自宅で見たいっていうのあると思ったから、あのちょっとそこは調整中。三松さんがどういう環境でやりたいのかって。一応この家来たくなったら全然使ってくださいとは言ったけど、うん。おはようマリルボーン、おはよう。いや面白かった。でもやっぱ感覚がすごいね、感覚が。芸人さんのもう芸歴長いんだよ、三松さん。ものすごく長いの。びっくりしたでしょ、びっくりしたでしょ。まあびっくりするよな、普通にな。すごい。何が？シャカとペコが並んでご飯食べてる。嘘？本当に？わあ、本当だ。はあ、宮さん来たよ。宮さん来たところないよ。がっつり喋ったよ。生放送。マジか、見れなかったの？俺マリルボーンと駒主さん来なかったのびっくりしたけどね。あ、いや自宅で配信する流れになると思うけど、ここがなぜか気に入ってて、なんかここでやりたいってずっと言ってた。謎なんだけど。謎じゃない。なんでかわかんないんだけど、なんかここいいなみたいな、なんかいいよとか言って。今編集中、今編集中。開ける開ける、もちろん。今だから三松さんが登場シーンにカット、振りの段階1時間半ぐらい引っ張ったトーク全部カットしてる。見たかったでしょ。いや結構すごいと思うよ。多分なんだけど、配信界10年の歴史の中で、配信者の家で芸能人の大御所の人が家に来て配信するって なかったと思うよ、多分。今まである？そのパターン。多分ね、配信者が伺うパターン、リアトするパターンは数々あったんだよ。いやだから実際驚いてたよ、みんな。伏せてたから、多分想定してないと思うの、ネット民が。あの配信者の家に三松さんがいるっていう絵を。だそれもね、すごい どういう風にやった方がいいのかっていうのをすごい慎重にやっぱ考えたよね、俺としては。
今津さん見てたもんな、ボキャブラ天国。延長します。すごいよく見てた。でもね、俺びっくりしたのが、三松さんが花火投げ終わって俺がエンディングトーク1時間の尺で切ろうとした時に、バカありがとう、あの三松さんが花火もらったばっかりなのに切るのかわいそうでしょって言ったのが、あれすごいと思った。それってその配信の感覚持ってるわけじゃん。それすごくない？それすごくない？花火もらってありがとねって、じゃあそろそろって言ってエンディングトーク始めた時に、皆さん、おいそういうところダメだよって、せっかくさーって花火投げてくれたのに今トークしたらこの人に申し訳ないでしょうって言ったのは、あプロだなって。やっぱ肌のその空気感っていうのかな、わかるんだろうね。ゆうたさんいらっしゃい、ちょっとおはよう、ありがとうございます。あれすごいよね。三松さん多分なんだろう、ネット民の心つかむような気がするんだよな。面白いサプライズいっぱいね用意してるから待っててね。もちろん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 、うん、すごかったよね。あとあのね、いろいろ考えた、いろいろ考えた、 YouTube のパターン、ニコ生のパターン、もう本当にいろいろ考えて、結果やっぱふわっちだなっていう。あの三股ダンス知ってる人手挙げて、で三股ダンス知らない人手下げて、三股ダンス知ってる人は手挙げて、まあマリルボーンは絶対知ってるでしょ、知らない人は手下げ、へって書いて。これね、あの三股ダンスを、あ、ちとはね、今すぐあの YouTube 開いて三股ダンスで検索して20秒か30秒の動画あるから見て帰ってきな。もうね意味がわかるから今行っておいで、 YouTube で三股ダンス検索して帰っておいで。知らないっていう人は YouTube に三股ダンスで検索したら出てくるから、30秒ぐらいの動画あるはずなの絶対。うん、もうそれで、あ、わ、意味が分かったっていうと思う。もうマリルボーンはもう三股ダンスでピンとくるでしょ、どういうことか。あのね、やっぱフワッチ向いてるんだよ、切り札があんの三股ダンスっていう。検索してごらん、あの三股ダンス知らない人もう腹抱えて笑うから。で三股ダンスって、あの明石家さんまさんがやめるなって言ってるぐらいの、あれ絶対いつか来るから三股ダンスだけはやめるなって、さんまさんが太鼓判を押してるから。嘘、あ、ていうか山田部長に言っといて、あ、絶対言ってない。ていうかだって俺ゆうたんと絡みないじゃん。で俺ゆうたんのこと話題に出したことないもん。あのね、そういうのはね、あのブロックしな、それは最低。俺あのここにいる人ヘビーリスナーだか分かるけど、ゆうたんのこといじったことないよね俺。ひどいねあいつ、そういうこと言うやつなんだ。山田部長っていうのはあのここに遊びに来るリスナーなの。まあツボだよね。そうそう、おはよう、昨日盛り上げてくれてありがとう。うん、超嘘つきだね、うん、あでもそういうの干されるから、うん、だってゆうたんがさコメント書き始めたのって1週間ぐらいだもん。ここで俺がだってソープで働いてるとかそんなの知らないし、言ってない言ってない。ていうか俺別にソープ上に偏見ないし、そもそも言ってないよ俺。言った、どんなにひどいことでも言うことは言うっていう性格だから、言わない言わない言いません。ていうか山田部長っていうやつひでえなそれ、うん、これひどいやつだね。
おコルミおはよう。もうサムネ変えたんだ。いいじゃん。いいじゃんいいじゃん。おはようコルミ。たまにあるよ。やっぱソソとかミースケとかアンコロとか本当に仲のいいリスナーさんとか本当に信頼してるリスナーさんは名前出す。だから逆に俺がリスナーさんいじってるっていうことは相当信頼してるっていう。あの解放とかあと誰だろうのんちゃんとかあのいじっちゃいタムタムとかもいじるじゃん。牛人間だとか言って。でも会ったことあったりとかこの人長いからっていうあのリスナーさんをいじった時はこの人は言っても大丈夫っていうぐらい関係築いてる。まあ大体関係築けてなくて大体離れてくんだけど、俺の中ではリスナーさんの名前出していじった時は信頼してるからねっていうことだと思ってほしいかな。名前出さないっていうことはまああのなんだろういじったらダメっていう基本的にはいじでもリスナーさんいじりはしないよ俺基本的にしない。横柄な態度取るリスナーは別だよ。めちゃくちゃ面白かったでしょ三和田ダンス、もちろんもちろん信頼関係がなくていじるっていうのはいじめと一緒だから、俺は信頼関係作れないでいじってるっていうやつは嫌いだもん。本人がいじめだって思ったら終わりだからね、いじりっていうのは信頼関係だから。だから芸能人の真似していじりたがるんだよ下手なトークスキルなのに。芸能界の人とかいじるときは徹底的に関係作るもん。俺めちゃめちゃ優しい。あ、違うよ。ジュニアさんとか大輔さんとか、もともとは松本人志さんと仲良かったんだよ。あ、そうなんだ。ありがとう科学選手。動画あの YouTube でやるよ。でも。あの三股さんってすっごく異常なの芸能界で。あのなんでかっていうとオフィス来たのなわけよ。でも実を言うとたけし軍団ではないのよ三股さんって。厳密に言うとこれも不思議じゃん。三股さんってオフィス来たのなのっていうのにびっくりするでしょ。意外なイメージあるじゃん。だけど吉本の芸人さんと仲がいいのめちゃくちゃ。だからジュニアさんとも仲いい、宮川大輔さんとも仲いいし、え、剣道小林さんもいじってるっけ。あのすごい特殊だねタイプなんだよ。で松本さんも三松さんいじりやりまくってた時あったじゃん、滑らない話とかで。まあ、ちょっといろいろあったんだけどそれもそれで面白いんだけど多分ね三松伝説とかでネットにいっぱいなんかあの三松さんの面白いエピソード落ちてると思うよ。でそのエピソードを見たらあの三松さんがいかに配信向いてるかわかると思う。めちゃくちゃ面白い。面白い人だよね三松さんね。まあ解決してるのかどうなのかちょっと仲良くなったら聞いてみたい。面白いよね。いややっぱ生っ粋の芸人さんだよね。三松さんえぐい。三松さんえぐい。あのね、あのまあまあまあ、あの今話せないことはいっぱいあるけど、あの俺を信頼して絶対向いてる。絶対三松さん向いてる。あのねどういうことかっていうとね。ハニートラップに引っかかるか何なのか絶対炎上するあのね配信者の炎上のレベルじゃないから、エピソードが半端じゃないの、ありがとうリベちゃん、リベモンちゃんありがとう、ハタありがとう、おはよう。
いや彼は それも面白いんだよね。あの草野さんでしょ、めっちゃくちゃ面白い。でその前でその怒らせたことがあるのっていう番組の下りがあるんだけど、それでその後に再会して仲直りする番組めちゃめちゃ面白いよね。その時に三松さんをダンス三股ダンスしてすっげえ面白いよ。いや三松さんめちゃめちゃハート強いから、でも超面白いよ。いや三松さんはいいよ、配信あのすごいことになるよ。いやあのね、俺その辺をあの話してたんだけど多分ない。 あのなんだろう、俺がやったの自虐ネタうまいでしょあの人だから。あのね、俺がびっくりしたのがコメントのスルースキルがもうすでについてたの。一番懸念してたことは芸能界の人ってコメント読む文化がないから全コメ拾っちゃう癖があるの。三松さんコメント、このコメント拾おうって勝手に本能でやってた。でアンチコメントもスルーしてた。でなんでできるんだろうと思ったもん。だから本当に横にいてびっくりすんの、コメントどれを拾うべきかもうか分かってるので、トーク止まらなかったでしょ、すごいと思ったよ。あのね、うん、いやめちゃくちゃ乗ってる、めちゃくちゃ面白かったって言ってた。っていうのも三松さんってもともとポッドキャストやってたの、ネットラジオやってたの、面白いって言ってた。ネットラジオと全然違うって言ってたよ。ハマってたよ。あ、こんな文化いいねって、これなんで流行らないのって言ってたもん、うん、あのね、叩かれ慣れてるのがキャラクターだっていうのを本人が把握してるし、で喋れるじゃん、もうめちゃめちゃ強いよ、うん、めちゃくちゃ強い。むしろなんか配信来る、もう 俺らね、正直ね、あ、三松さんはいずれにしろ誰かがここ3年以内で口説くと思ってたもん、うんうん、もちろんずっとさゆきちゃんには応援されてたから、いつか恩返ししたいと思ってたし、やっぱり宣伝になるじゃんああいうのって。だからささゆきちゃんにずっと応援してもらってたから、こういうことでしかさ配信者って恩返しできないのよ。だからチャンスだと思ったから、あ、さゆきちゃんのフォローが見えたからね、さゆきちゃんも活動してるね、あのタレントさんだから、あ、彼女はセクシー女優なんですよってさ、こんなに見てたよこうやって可愛いねっつって、うん、とんでもないとんでもない、うん、少しでもね、フォローバック来た、うん、ね、それでさ、そういうの、ああね、1年ぶりだけどあの時応援しててよかったなってなるじゃん、うん、そうそう、ありがとうねさゆきちゃんね、すげえ頑張ってるね、ツイッター見てるだけだけどすげえ頑張ってるなと思って、うん、うん、おーアーミー久しぶり、わざつー、とんでもないとんでもない、また時間がある時とか普通にコメント書いてよさゆきちゃん、うん、昔みたいに、いや嬉しかったよ、ロムってたんだと思って、うん、いろんな人にお世話になってるからやっぱね、こういう感じでね、なんか俺もわかるもん気持ち、うん、三松さんからねフォローバックと来たら嬉しいもんね。でもね三松さんね本当にね、あのプロレスのアメリカ行きたいんだって、でこのプロジェクト始まってるんだけど、結構面白いと思うんだよね三松さんがその伝説のレスラーと戦うまでのねドキュメントみたいな、プラスなんかこう三松さんの配信、プライベート配信って、あ、でも昨日ツイートしてたよ三松さん、ドラマ2本決まったって、なんかドラマが決まったってツイートしてた、いい役らしいよ、すごい、俺もドラマ出てみてえな アーミン元気？今日パソコン調子いいな、3時間50、4時間かかるか、編集っていうか、あれなんだよ、書き出しに時間かかるんだよな、うん、うん、そうそうそう、
そうそうそう。あ、あれだよ、新木場ファーストリング、あの捨て頃のリングだから300席ぐらいだから近いよ、立ち見入れて400人だから。で多分佐伯ちゃんわかると思うよ、あの和道の枠であのセクシー女優でフォローしてもらった佐伯ですっていう、あのね、すれ違ったら声かければいいんだよね。ああ、あのって言ってくれると思うよ、三松さん、元気、よかったよかった、アーミン。これでね、テレビとかでね、あのジュニアさんとかね、宮川大輔さんとかがね、三松さんがネットを始めたっつっていじられたらまた面白いんだけどね面白いよね。あとは三松さんがいつのタイミングで始めるかだよな。皆さん配信自体はすげえ面白いって言ってた。あとやっぱりなんかツイッターのフォロワー伸ばしたいって言ってたから、その辺とかもいろいろお話しようかなと思って、ネット関係の、もともとあのほら SNS のサイトのなんかいろいろやってたから、会社やってた頃、昔の知識だからもう今通用しないと思うけど、普通の人よりは詳しいと思うから、なんかね、その辺の今までやってきたことがつながってるから面白いよね。ただワンピースのフィギュアディスられたのはちょっとな、ちょっとないわと思ったけどルフィのフィギュア置いてるやつ大体バカなんだよって言ってたからね違う、ルフィのフィギュア置いてるんだから箱で置いてるのよ。あれ何かっていうとさ、あの岡山の社長がワンピースのフィギュアバーやってるから、そこに送ろうと思ってね、箱で取っといてるんだよね。そうそう、波には食いついてた、あのタトゥーの女の子いいんだよとか言って気になるよね、次どんなトークすんのか。なんか俺の持ちネタがあって R1 で滑ったネタがあるんだよって、空調の音が聞こえたって言ってたからねでも今は寝れてるからっつって、今熟してるからこのネタっつってでもやっぱりさ、素人の配信者とプロの芸人さんのトークレベルの差分かったでしょ、あの本意気で喋れる人の。やっぱりね、あのダンカンさんはネタを書く人なのよ、物書きの人、属性としては裏方属性なの。北郷さんはペラすごい上手いけど、だからやっぱりね、あの素人のトークとあのプロの喋りは違うよ。どこに向かって喋ってるのかっていうのが明確だもん。あの一般、その大衆に向かって喋ってるよね。だからあの配信者のトークって尖りすぎ、要は一部の人がキャッキャキャッキャするネタっていうか、誰かが傷つくトークに走りやすいんだよね、俺も含めて。でも三松さんのトーク聞いてて勉強になったのが、やっぱみんなが楽しめるトークっていうのを意識しながら、その中で尖ったトークをするよね。要はあのブレーキとアクセルの強さじゃなくて、ブレーキ感覚っていうか、で精度が高い、やっぱり。いやすごいよ本当に、勉強になる。当たり前だろうっていうの皆さん何年やってると思ってんだよ、当たり前じゃんって喜ぶじゃない、あの教えてもらう、ダメだよあんなトーク、ダメだよってあんなの素人系だよって言われちゃう。それが1時間で終わるっていう打ち合わせだったの、3時から4時までっていう時間だったんだけど、三松さんが結局何時間やってくれた？1時間半がっつり、がっつり、うん、すごくない？いやファンサービスでしょ、1時間半だよ、もりもり。
でもあんだけ辛口のネット民たちがつまんねえつまんねえって絶対騒ぎ立てるけど、やっぱ面白いものは面白いって評価するよね。やっぱりあの今回炎上してないでしょ誰も。あのつまんなかったとか不評のツイートとかないよね。だからこの流れ見るとやっぱりあ受けるなと思う。絶対配信会変わるぞガラッと。で三松さんがねでしょ、ネットで配信系のツイ、ね、人たちで面白かったっていう人ってあんまりいないからね。だからそれ結構すごい評価なんだよ。いいことがつぶやかれるってあんまないから、うん、面白くなると思うよ。何が緊張するかってさ、その自分が6年間やってきた喋りのさ通用するのかどうかっていうところでもあるわけよ俺の裏テーマとしては。わかる？あのねやっぱね北郷さんとかとお話ししたい、ダンカンさんとお話しする時もそうなんだけど、あのやっぱりさ喋りを志しててさ、向こうはバリバリの現役のプロで A リーグでやってた人、やってる人たちでしょ。だからそのそれ見たいんだよね。 YouTube にアップして俺もあの見ようと思ってるんだけど、通用するのかなっていうか、あのもちろん緊張ガチガチにしてたから多分上ずってる部分いっぱいあると思うんだけど、難しいんだよ間とかが違うの。芸人さんの間ってね配信者の 間よりもね3倍ぐらい遅いの。要はあのね多分なんだけど笑いを待つ間なんだよあれって。笑いが静まる間っていうか、で配信者ってコメントを書くラグがあるから、ドカンってハハハって笑うんじゃなくてさ、笑って書くまでの時間差があるじゃん。だからね埋めちゃうんだよねトークを。だからねそのね間に対応できないんだよね芸人さんが持ってる 間に。そのなんだろう独特の間があるんだよね。スローテンポっていうかワンクッション絶対置くよ。あとテレビの編集点的な問題だと思うんだけど、カットしやすいように多分一回間を置くっていうのもあると思うんだけどね。多分のりこが一番びっくりしたと思うよ。のりこにも言ってなかったの。今日お客さん来るからしか言ってなかったからのんちゃんが一番意味わかんなかっただろうね。初めて会った時やっぱびっくりしたの、ガタイが半端なくていいんだよね。本気で毎日鍛えてんのよゴールドジムに。あのすごい腕太いよ。もともとアマチュアのレスリングやってたんだよね。で準優勝、県大会準優勝とか、あのすごいスポーツマンなんだよね宮松さんって。意外じゃない？県大会準優勝、宮城県の大会。
うん、すごい。ベンチプレス 100キロから上げるって、まず初っ端100キロだって。でマックス115までいけるってよ。100は上がんないよ本当にやってる人じゃないと。普通の人で女の人が20キロって言われてんの。全く普通の人でベンチプレス女の人は20キロで、男の人は40キロっていう。100キロやってるっていうのはやっぱやってる人だよね。51歳だから元気だよな。ドレさんとかも55であの体だもんな。プロテイン買いに行かなきゃって言ってたもんね。うん、若いよね。若い。ドレさんとかも若いもん。42だって言われても昔の42とか40代前半に見えるもん。だから感覚が分かんなくなるよね。活動的っていうか。60歳も若いよね最近の。水変えてくれんの、うん、ありがとう。あ、でも宮本さん最後言ってくれたよ、映画本当に頑張りなって。めちゃくちゃ嬉しいよね。あの本当に何が当たるか当たるか分かんない時代だから、映画っていうのは本当頑張りなって、人生変わるよって、うん、おーアモちゃん久しぶり、パフェありがとう和道。うん、本当に寝起きだからぐちゃぐちゃだけどありがとう。赤もさ、なんかこうかっこいい黒みがかった赤とかだったらいいのかもしんないね。赤にするにしてもああいう蛍光色のカットした赤じゃなくて、パンク系の赤じゃなくて、なんかおしゃれレッドみたいなさあるじゃん、茶色っぽい赤っていうか、そういうんだったら似合うかもね。延長しよう。
うまっ。うん、うん、ありがとうステファン、ね、久しぶり来てくれてね、ありがとうねステファン。あのね、今編集してるから YouTube にアップするよ。ちょっと待ってて、なんかね、書き出すのに3時間半ってなってるから今日の夜にはアップされる。ちょっと待ってて、俺の Twitter で公開するから、あのリンク貼るから。ちゃんとあと三松さんがあの本ちゃんで放送するときにはちゃんと告知は流すから、前もって。今回みたいにサイレントじゃなくてドカンとやろうと思ってるから、今回サプライズとテスト、うん、うちのリスナーさんへのサプライズと今まで応援してくれてた人へのと、あと三松さんにあの技術的な体感、生放送っていう。で本ちゃんの放送ではないからこれは。あくまで三又さんアカウントでやるのが今後やっていく活動がメインだから。俺もう一回見たいんだよね。パソコン買わねえとな。風船ありがとう、リンさん。そうだ、早くて夕方だね。チャイティー美味しかったのんちゃん。美味ありがとう。またプチ旅行きてえな。この前の静岡すげえ面白かった。3ヶ月に1回は旅行きてえな。ちょっと
プチプチサビ。あのんちゃん、アクリルのアートいつやる？アクリル？アクリル樹脂いつやる？やろうよ。あれのんちゃんが、いや昨日のんちゃん面白かったんだよ。ドラキュラさんいらっしゃいのんちゃんにクリスマスプレゼント何が欲しいっつったら、何にもいらないっていうの。困ったなと思ってで、じゃあ分かったって、物じゃなくてのんちゃんが欲しいのってあるのって、物じゃないとしてって、どんなことが嬉しいとか、そういう意味で聞いたの。なんかどんなことしてほしいとかあるじゃん、そういう意味で聞いたのね。のんちゃん物じゃなくて何か欲しいのあるって。そしたらのんちゃんが、魔力って答えた。魔力かと思ってのりこ魔力欲しいんだと思って、と思って、のんちゃんいつから魔法使いになりたいのと思っての、のんちゃん魔法使いになりたい夢出せないね、出せないで、のんちゃんいつから魔法使いになりたいのって聞いた。幼稚園の頃からまだ諦めてないって言ってた攻撃タイプ魔法タイプって聞いた、両方できるやつがいいなって言ってたウィザード、のんちゃん魔法使い目指してるから。消していい？いいよ、もう寝るの？うん、すげえな、お腹いっぱいになった。うん、寝るんだ。レンダリング時間かかんな。いやな、あのね、どっしりしてるっていうかね、シュタファンね、俺すげえなって思ったのがあれだよ、コメントさばきができてたのと、スルースキルがあったのと、自虐ネタやったのがびっくりしたあの配信者しか持ってないと思ってた技術が、あの芸人さんができるんだと思って、それで大体挫折するんだけど、芸能界の人ってこれでもやられちゃったらもう配信者立場ないよね、もう配信者いらないでしょコメントさばける、あのアンチコメント対応できる、どうするよね。コメント選んでたもん、初見だよ、本当にネット文化全く分かんないんだよ、パソコン持ってない人だから。あれやられたらね、俺らがやってきたね、トークは勝てないわけじゃん。米さばきできるんだと思って、まあ多分三松さんが特殊なんだろうけど、もうだから多分ここ 2,3 年で変わるよ、ガラッと。で三松さんがさ、だって100万200万ボンって稼いじゃったらさ、他のね芸人さんとかも来るでしょ、俺もやろうってなるでしょ、仕事ねない合間にやってみようってならない？いや一個事例ができちゃったらもうやばいよ、加速するよ、ガンガン入ってくると思うよ、もう多分終わりでしょう、素人は。
あ、もちろん芸人さん全員が向くとは思わないけど、それは次回の放送のお楽しみに。それは次回の放送でちゃんと、はい、お話します。まあ三松さんは裏切らないよ。三松さんは裏切らない人だったよ。いやどうなるかな。あ、はい、おかえりボン。おい、おはよう。インターネットってすげえな。あとやっぱりあれだな、トーク番組やりてえな。やっぱり漫画を語るトーク番組やりてえな、そろそろ。自分の企画で月1ぐらいで。なんかねえかな。うんとね、6人ぐらいで漫画本3冊ぐらい持って自分の推しの漫画を語るみたいな番組、あの、なんだろう、3人3人で対面してその漫画プレゼンテーションみたいな、フリップ持ってここのシーンがみたいな。だからあれだよね、あの、なんだ、やってるじゃん、アメトークか、
アメトークよりはあれだけど、朝生みたいなノリにしたいけど、朝までその自分の思い出のコミックスを語るっていう、そうだ、漫画やわだよね、岡田斗司夫さんがやってた漫画を語り尽くすっていう、うん、漫画の番組やりたい。いやつらかったよ。やっぱり俺が閲覧ひどい時で80人とかで、やっぱり三松さん来たら多分250とかになっちゃうの。だからあくまで俺の課題はその日300って決めてたから、だから、うん、まあどうやって300集めるのかっていうのはもう2日間3日間ぐらいずっと胃が痛かったね。時間帯だから光くんとテルが沸かしてたじゃん。もう LINE 携帯電話握りしめて光くんって誘導してって、もうここまで出たもんね。テルか光くんに電話して申し訳ないんだけどっていう。でもそこは配信者の意地があるわけじゃん。閲覧800とか言ってたから昼間の時点で、くっそーっていう、もうほんと想定外だったから。で裏番組で便所さんが伊香保温泉の企画やってたから、その中で300取るっていうのはね、ほんとプレッシャーだったもん。でまあだんだん380まで行ったんだけど、閲覧が遅れて三松さんの登場が30分遅れますって LINE が来た時に徐々に減ってくのよでも300はキープしないとと思って、すげえプレッシャーだった。300キープすれば500から300の間に三松さん登場したら絶対行くっていうの踏んでたから。で今回は1000、2000狙ってなかったの。あんまり炎上しすぎても三松さんがやりづらいと思ったから、そのある程度加速してる状態でコメントも走る状態で、でそこそこやっぱ盛り上がってるっていう状態が理想だったから、300から500ってその打ち合わせで言っちゃったから、そこは作りますっていう、そう前説だよね。だからプレッシャー半端じゃなかったよ。だからリスナーさんには申し訳ないけど釣らせてもらったよ。だから振りの段階とかも、だから本当はね1時間で閲覧ピークのところでドンって三松さん登場する流れで組んでたの。そうだから難しかったね昨日は。でもまあ情けないよな、やっぱ閲覧1000呼べないっていう、うん、自分で1000呼べたらもっと三松さんにね恩返しできるし、やっぱ自分も力、プレイヤーとしてやっぱり力つけていかないとなって。だってこれがさ閲覧10人20人とかになってさ、どかそなまぬしになっちゃったらこういう仕事来ないもん。他の人に頼もうってなるわけじゃん。だから自分の実力をキープすることもやっぱりその必要だよね、こういう動きをするにしても。だからやっぱりトーク磨き直さないとっていうふうには今思ってる。正直勘が鈍ってるね。昨日は本意気で喋ったけどちょっとなんだろう、乗ってないなっていうか、まあまあ予想通りだよね、うん、やっぱりペラがダメになってるね。でしかもさ、その炎上させない中でそういう風にやんないといけないわけじゃん。警察沙汰とか炎上やったら1000、2000稼げんの分かってるわけじゃん。だけどそれをやっちゃうと今度顔潰すことになるから、あくまでトークでどこまで自分の実力底上げできるのかっていうのは多分今後の課題だろうな。じゃないと金魚の糞になっちゃうからね。やっぱウィンウィンの関係じゃないと仕事にならないから。でもみんなのおかげだよ、こういう活動ができるのは。今まで6年間支えてくれてた一人一人のおかげでこういう活動ができるから、本当にありがたいなと思う。誰かが欠けてたら多分ここまで来れてないだろうね。まだまだやりたいこといっぱいあるけど、
だからちょうど1年前ぐらいから撒いてた種がこうぴょこっと芽が出始めて、まだ果実が実るっていう感じではないけど、そこまでは 2,3 年後かかるんだろうけど、多分1年前に撒いた種がこうぴょこぴょこって芽が出始めてるよね。苦しかったけどね、やっぱり評価されないわけじゃん。その裏でいくら打ち合わせしても、いくらそのね、いろんな勉強してもさ、そこはリスナーさんには絶対見えないところだから。だから配信者はあれだよ、もう結果を、瞬間的な結果をこうやっぱ求めすぎてるなっていうのは思うね、俺も含めて。こっから先は種まいてゆっくりやっていかないと、じっくり積み重ねていかないと通用しなくなってくると思うよ。瞬間瞬間のノリでやってた、ノリとテンションはダメだね。ノリとテンションはダメ。コーヒー取ってくるわ。基本的には変わんないよ、いつも言ってること。配信が好きだから、やっぱリスナーさんにサプライズしたいっていう感じよ。今まで支えてくれてきた人が喜んでもらいたいって感じだよね。驚かせたいっていう。あとみんなが無理だと思ってることをやりたいね。絶対無理だって思ってることを やりたい。どんだけ時間かかってもいいから不可能なんてないっていう。6年前ホームレスだったからな俺。そう、ホームレスに希望を与える配信、発達障害者に希望を与える配信、中卒に希望を与える配信。それが俺のテーマ。片親とかさ、あの頑張りゃなんとかなるっていう。北郷さん、三松さん、ダンカンさんからこう勉強させてもらおう、いろんなこと。盗もうスキルを。シーフだよシーフ。なんかあとその多分今後さ、配信者の素人文化からプロフェッショナルの文化に変わってくるから、それぞれなんか技術とか芸を持ってる人が配信界に参入してくると思うから、そういうなんかねコラボとかをやっていきたいよね。 それぞれの特徴と得意なところが噛み合ってる番組みたいなの裏方で支えたいなとか思ってて、こういう番組やりたいんだけど力貸してみたいな、そういうなんか仕事とかが来たらいいなと思ってるね。こういうことやりたいんだけど、こういうことやりたいからどうしたらいいみたいな。でなんかそれを具現化する能力みたいなものが身についたら嬉しいなと思ってて、
あと新八丁の PV とか作りてえな、本当に八丁の PV 作りての撮影監督から連絡来たよ。頑張らないとな、技術確認とかもやっていかないとな。やばい、音響と助監督と照明、音響だな、音響見つけてくださいっていうのと、亀足を2人つけてくださいって言われて、カメラマン見つけねえと、助監督と、やばい、やばたんだよ。スタッフやってくれる人いねえかな、本当に。映画のいいところはその配信とも相性がいいし、ちゃんと残るっていうのがいいよね、記録に。映画として単館上映だとしてもちゃんと映画として機能するから、いいものができるか悪いものができるのかっていうのは実力の問題なんだけどさ、作り手の。でも一応作品として形が残るっていうのはでかいと思うんだよね。もしね、賞とか取ったらね、新しい道が、配信会からの新しい切り口が見えてくるからね。配信だけで終わらせたらもったいないっていうのが俺の考えだから、配信をステップに、次のステップに行かないとやっぱりダメだと思ってて、配信会全体の課題、それは。まあタレントになっても俳優になってもいいし、作家になってもいいし、なんかそういう切り口を見つけていけたら面白いよね。やっぱり配信で日銭稼ぐっていうことはさ、やりたいことできるわけじゃん、時間があるわけだから。でまた配信とのリンクで相乗効果もあるし、なんかそういう新しいモデルみたいなものを作れたらいいのかなと思って。だあれなんだよね、やっぱね、エミさんとかね、ぴょこたんの影響なんだよこれ。リスペクトぴょこたん先生とね、リスペクトエミさんなんだよね。やっぱりエミさんに配信の初期に出会って背中見せてもらったからさ、配信から漫画家もできるんだっていう、配信からなんかそういうクリエイティブな活動できるんだっていう、やっぱりその配信だけで終わらせたらダメだっていう、誰も認めてくれないっていうさ、もともと持ってる人はいいんだけどね、そのコスプレイヤーさん、モデルさん、セクシー女優さん、格闘家っていろんな人がいるじゃん、芸人さんとか。持ってない人が持ってる、やっぱり持たないといけないなと思ってて。
俺ゴロリさんと飯食いてんだよな。ゴロリさんに配信会のアドバイス一回聞きたいんだよね。あの人のあの観察力って結構すごいから、本来ね番組作るとしたらね、俺何回か迷ったもんね。談観塾とかやるときにゴロリさんにアドバイスもらいたいなとか思って。あの人も普通に多分働いてるだろうから、なんか広告代理店で働いてるとか言ってたからね、多分ね詳しいんだよねあの人。話やっぱリスナーだった頃聞いた頃ね、やっぱねあの的確に見えてるんだよね。客観視する能力高いから、ネットとの親和性も高いし、どっかで一回ゴロリさんに助言求めよう。多分力貸してくんないだろうけど、ゴロリさん俺のこと嫌いだから。よっしゃ、エンジン温まってきたんで狐枠に切り替えます。ちょっと寝起きでねコメント聞いてたんですけど、今度コメントなくなったのが聞いてきたんで次枠いきます。